あれが関かないよ。うん。渡ったら車に引かれた。いや、前渡ったよ。うん。今日車もいいな。いつも通るあらんのよ、ここ。あんまり。これ。関か。そうそう、関か。参道とも見えなかったっけ。見えるか。うん、あそこ。これなんですよね、これ。これどう書いてある？カツラ古墳。うん、カズラ古墳だね。入れるんだ、これ。うん、入れんじゃろ。今日は草があるけど、ない時は草がないんだけど、これ、古墳の石棺が、中の石棺だけ丸見えなんよ。あんな。うん。あんまりね、石棺が丸見えるのないんよ。オッケー、畑のど真ん中にあるんです、これ。はいはい、広島で、なんですけど、本あの竹、うん、上上がってたらあの飛行場。石棺。高知、本郷と高知へ出ます。あれ、これ感じ。珍しいでしょ、これ。ちょっと長く撮ってあげればいいんですけど、道路沿い出て。こっちが入ってきたよ。うん、車に引かれたらいけんしなーとか言って。おじさん、今日はこれです。アベノマスクです。アベノマスクはめてきました。石棺。わー、中行きたいけど、怖いの。ええけど、いや、あれね、これ、冬場とかじゃったらあそこまで行きたんよ。あ、お前が草があるけど。そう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 。わ、気をつけ、もうちょっと前に。前に来た時はね、わしがパッと見た時はね、冬場じゃったんよ。だけどよう見つけたじゃろ。よう見つけたこれ、道路沿いじゃけんな、うん。そうそう。おじさん、ちょろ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 、よそ見ばっかりしょおるき、いろいろなもん見つけるのうまいんですよ。これ。カズラ古墳。そうそう。カズラ古墳。古墳。そうそう。カズラ古墳。カズラ古じゃん。うん、山口にね。あら、なんなんこれ。切れた？ん？あ、もし映像どうなったんだろう。わからん。大丈夫じゃないかな。だそのままいけ、もうちょっとあの辺だけ映っとるぐらいだ。さあなさあな、一歩、この間わし、いきなりイヤホンのあれがプチッと出たもん、画面が。ああ、って言って、あれ、カンコレのあれ撮影しとるとき、はいはいはい、動画撮るとき。こんな感じです、上の方は山。まあ、こんな感じです、自然豊かな、ところですが。3分だけ撮ってる、撮ろうや。うん。石棺も皆さん、まあ、珍しいと思うんですけど、丸出しになっとるけ。丸出しはね、確かに。うん、丸出しなのにここ誰も手入れもしません。こういうところ多いんですよね、広島、うん、確かね、うん、今度これからあの2号線をずーっとあの三原に向けて来ようたら、うん、私有地なんかにあるよ、古墳が。だけど私有地だけ行けれんのよ。はいはいはい。おお、人の家の畑にある。それまずいな。うん、だけどね、うん、行けれん。見るだけ、あーここにあるみたいな古墳がーいう感じ、うん、そうなんですよ、古墳こんな感じです。岡山にも結構あるよね。パッと見分からんて。よう見つけたじゃん。看板なんかちっちゃすぎるけ、それだけしかないじゃん。そうよ、じゃけ。あれ一個じゃろ。そうそう、よそ見をする。ほんま。よそ見をするおじさん。ここ。あ、皆さん。ちょうど大型連休で家におられる人もおるんで、まあゆっくりと見てください。また後で流します。こんな感じです。それじゃあ、バイバイ。じゃあ、ご乗車ありがとうございました。チャンネル登録とよろしくお願いします。